というわけで今週も始まりました、あけみの What's Up Radio。 イエーイイエーイ。はーい、今週はシーミーのシーズンと重なっているということで、今日はスタジオにフォルムのメンバーでねねちゃんと私と2人でラジオ放送していきたいと思いますので、皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いしますね。いつもとちょっと違った感じで、みんながいないけど元気よくねねちゃんとやっていきたいと思います。ねねちゃんは4月になったけど、学年は何年生になったんですか？2年生になりました。小学2年生？小学2年生か。やっと2年生なんだね。じゃあこれからまたもっとダンスも頑張ってレベルアップしてって感じで一緒に頑張っていこうね。はい、はい。この番組は毎週土曜日のお昼12時から始まる1時間の生放送の番組で、ダンスのことを中心に話していくトーク番組です。私 WhatsApp あけみが沖縄市でパークアベニューでダンススクールをやっていまして、そのダンススクールでの、毎日のレッスンの様子とか、あとはそのイベントに出演してきた時の話とかを中心にトークしていく番組です。今日も、ダンススクールのメンバーでキッズのねねちゃんと一緒に元気よく放送していきたいと思いますので、ぜひ皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。じゃあ今日も、まず1曲目、何か曲をかけていきたいと思うんですけど、そうですね、昨日見つけたちょっと楽しい曲かけていきたいと思いますので、聴いてください。この曲です。どうぞ。寝れちゃうだけじゃん。多分。お、止まった。なんでだ。びっくりした。ねねちゃん、お顔が見えないからこっち側に座って。あっちに座ってって言われた。特に何も。なんか虫出てる。フォルムは練習入っている？はい、分かっている。まだ入れてはいない。さあ、バトルクラスだね。はい、レネちゃんです。
出てて、かわいい。小学2年生。かわいいけど、ダンスバリバリ踊れます。ね。じゃあ、この2人で、ラジオ放送頑張ります。頑張ります。何？なんか来た？かな。あれ？知ってる人からメッセージ来た？教えてね。はい、お届けしている番組はあけみのワッツアップレディオです。引き続き今日はダンススクールからフォルムのメンバーねねちゃんと私と2人で今日はラジオ放送していきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それではねねちゃん自己紹介をお願いします。表情が得意な小学2年生のねねです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ねねちゃんは踊ってる時、その踊ってる時の表情がすごい特徴あるんだよね。特にどんな曲が好きですか？ボスとかアリアナの曲に使う。そうだね。いつもそのみんなでダンスショーで踊ってる曲の中でもボスっていう曲とか、あとアリアナグランデの曲で踊ってる時がすっごい生き生きしながら踊ってるのがとっても印象的です。はい、ねねちゃんは小学2年生っていうことで、最近まで1年生だったんだよね。2年何組になったんですか？5組。2年5組？ 5 組まであるの？6組まで。6組まであるの？すっごい多いね。宮里小学校？美東小学校。あ、美東小学校？美東小学校もじゃあすごい生徒多いんだね。そっか。小学校で言ったら、
宮里小学校があの沖縄で一番生徒が多いっていう風に聞いたんだけど、美東小学校もすごく多いんだね。そっか、沖縄市自体が子供が一番多い町ということで子供の町宣言がされているけど、そっか、美東小学校6組まであるんだ。で、ねねちゃんは2年5組になったんだね。何番？13番。13番か、そっかそっか。じゃあ新しいあのクラスはどうですか？お友達いる？新しいお友達もできた。新しいお友達もできた？それはいいね。この仲良しなお友達は何人ぐらいいる？あ、他のあの4組とか1組とかも。あ、4組とか1組にいるんだ。そっか。普段じゃあ、あ、授業始まったけど、どの教科が一番得意ですか？体育。体育？そっか。今体育は何やってるの？縄跳び。縄跳び？二重跳びとか？二重跳びはまだ習ってないけど。うん。普通に飛んで何回跳べますかみたいな感じ？そうなんだ。すごいね。そっか。じゃあ体育が一応得意なんだ。得意な体育の運動は何が得意？跳び箱。跳び箱？何段ぐらい跳べるの？9段ぐらい。9段？は？そんなに跳べるの？9段？すごいね。あんなに跳べるの？超すごいんだけど。ケイ先生、小学校の頃、跳び箱得意だったけど、9段跳べなかったような気がする。8段ぐらいまでかな。超すごいんだけど。へえ、跳び箱じゃ得意なんだ。へえ、じゃあ2年5組になって体育が得意な小学2年生のねねちゃんと一緒にやっていきたいと思います。と、先週はあのいつもラジオ放送あったんだけどちょっとお休みすることになっちゃって、っていうのは急遽イベントが入ったのでそのイベントに行ってきたんですよ。あのコメントでもさ、9段飛べてすごいねって来てるよ。よかったね。はい、イベント開演祭っていうお祭りがあったんですけど、その開演祭のイベントステージの方で出演してきました。開演祭って言ったら沖縄で一番早い花火大会みたいな感じで開催される、花火がメインのお祭りで、で、そこには初めて呼んでもらったんですけど、生徒みんなで、ステージの方に行ってすごい楽しく踊ってきました。で、その時は大体、そうですね、急に入ったイベントだったけど、みんな70人ぐらいは集まってくれて、で、たくさんのメンバーで踊ってきました。ねねちゃんも踊ってくれたんですけど、ステージで踊った時の感想というか、踊ってみてどうでした？みんな大勢なのにちゃんとみんな踊れてた。踊れてたね。そうだね。最近はそのちびっこメンバーからお姉ちゃんたちまでみんなで一緒に踊る機会が多いけど、最近は特にチームのダンスに力を入れていて、で、みんなそれぞれその途中までだけどその進んだ部分を発表というか、みんなお母さんたちにこれぐらい踊れるようになったよという感じで披露してきたんだけど、ねねちゃんたちはチームダンスはどうでした？ちょっと間違えたけど他のダンスはちょっとだけできた。あ、本当？そっか。あっち滑りやすかったもんね。そんな中すごいかっこよく踊れてました。で、フォルムも今新しい曲に入っているんだけど、その新しい曲の披露はまだしなかったので、明日のイベントとかでちょっと新しい曲披露できたらいいなって思ってるところです。今練習はどんな感じですか？リーダーがビシバシこっちはダメだよ、こんなってやるんだよって言って、みんなちゃんとかな、わかんないけどできるようになってきて、新しいところもいっぱい進んできた。ねえ、リーダーが厳しいんだよね。ひなのっていうメンバーがリーダーで、今
小学4年生になったのか。もともとヒーハーというチームで活動を頑張ってたメンバーなんだけど、そのヒーハーで覚えたリーダーシップで、あのフォルムのリーダーとして今頑張ってくれているんだけど、本当にビシバシやるよね。ちょっとでもさ、あのひなのが納得いかないところがあったら、ちょっと待ってって言ってから、ここ、こんなじゃなくて、こんなって言うから直すよね、すごく。姉ちゃんもよく直されたりする？はい。どういうところ直されるの？こっちは、こっち、うん、のところは最後まで後ろまでやるよとか。あ、手を斜めに上げるところ。じゃあ途中で姉ちゃんが終わろうと思っても終われないんだね。ひなのが厳しく、じゃあ後ろまでちゃんとやってって言うんだね。そっか。でもそういう厳しいリーダーがいるおかげでかっこよく揃ってきてるから、すごくいい感じだね。はい、そんな感じでちょっとフォルムはひなのっていうリーダーに鍛えられて、すごいビシバシ特訓頑張っているところです。で、今までのダンスはまあ仕上がっているから、あのかっこよく踊れているけど、まあ明日あの初めてお客さんの前でちょっと新しく進んだ分を見せていこうかなって思ってるので、あのかっこよく披露できるように頑張ってください。はい、はい。じゃあ今フォルムの話を中心に聞いてみたけど、最近ダンススクールの中でこのチーム頑張ってるなっていうチームありますか？ヒーハーとバトルプリンセス。あ、いっぱい頑張ってる。頑張ってるように見える。そっか。ヒーハーはもう学年が上がったから 5,6 年生が中心のメンバーたちなんだけど、ヒーハーはどういう風に頑張ってるように見えますか？なんかミキネネがちょっとでもやったらこんなしないでってやって、こうこうとかいろんなのを言って、みんなの悪いところ言ってくれてるから、ちゃんとできててとってもかっこいい。ヒーハーも超細かくやってるもんね。もうちょっとでも揃ってないところがあったら、ちょっと待ってって言ってくるね。ここもっとこうやって合わせようとか、ちょっと待って、じゃあ私が見とくからやってみたいな感じで、みんな交代ずつ見ながらやってるもんね。すごいいい感じだと思います。あとバトルプリンセスは小学1年生、小学2年生、小学3年生のちびっこメンバーだけでやってるチームなんだけど、3人組でね。どういう風に頑張ってるように見えますか？なんかアーマーがこんなところはこうなってやってるんだよって先生に言われたからやってみたいな、こんな言ってたから、なんかみんなはやってとってもかっこよくなってる。とってもダンス進んでるよね。そう、バトルプリンセスはその一番厄介なチームに見えて、実は一番進むのが早いんだよね。なんかそう、3人組で、しかも3人ともちっちゃいし、3人ともガが強いというか、ガが強いって言ったら、少し言うことを聞かないところがあるっていうことなんだけど、アーマーもちょっとだけ頑固だから、年下のカツキーとか、アユムのお話聞かなかったりするさ。で、アユムも一番年下だけど、アマネとかカツキの話聞かないで自分の意見を言ったりしてきて、カツキは意外とまあ冷静にやってるとは思うけど、そうだな、3人ともすごく自分を持っててとっても強いから、3人とも練習が思う通りにいかなくて泣いたりする時もあるけど、でも実は一番早く進んでてって感じだね。すごく練習も一生懸命やっててとっても上等だと思います。フォルムは5人組だけど、なんかそのひなのリーダーが厳しくする以外はなんか大変なことありますか？みんなモアとか、モアが一人でやって、モアが5回ぐらいやったら他の4人はまた4回やるみたいな感じでやってる。何回もやってって感じでやってるんだ。
もういつまでも元気だもんね。あの人いつまでも踊ってるよね。なんか休憩時間も休まず、モアっていうメンバーは本当にバトルが大好きなメンバーなんだけど、休み時間に入ってもずっと音がかかってても、かかってなくてもずっと一人で鏡に向かっておーって感じで踊ってるもんね。すごいね。じゃあモアが引っ張ってみんなもじゃあ何回も繰り返してって感じでやってるの？そんな感じでやってるんだ、はい、いいね。みんな得意分野が違うもんね。ひなのがみんなのことを仕切って、モアはバトルが得意で、ねねちゃん表情が得意で、あとアーズはステップが得意で、でサーナーはなんか確実に上手くなっててって感じで、すごくみんな特徴があって上等だと思います。じゃあフォルムとヒーハーとバトルプリンセスといろいろ頑張っているけど、今ダンススクールのメンバーたちはこの毎週のイベントもそうだけど、今ダンスコンテストに向けてとっても頑張っているところですね。今からは話はちょっと変わるんですけど、今度ゴールデンウィークの5月4日の月曜日に沖縄こどもの国で、こどもの国ダンスコンテストっていうやつが開催されるんですよ。でそれで、優勝したことのないメンバーたちだけで募集をかけていて、でその中で1位と2位と3位を決めていこうという大会をね、今度子供の国で開かれるんですけど、そこにフォルムも挑戦するということでね。優勝したことがないチームだけど、フォルムは3位と2位まで取ったことあるんだった？特別賞も取ったことあって、まだ1位がないんだよね。どう、今度は取れそう？ちょっと取れそう。そうだね、まだ仕上げに入ってないからね、何とも言えないと思うけど、偉いね。口だけで絶対取るとか言わないから偉いんですけど。そうだね、じゃあこれからそうだね、自分たちの目標の順位があるから、じゃあそこを目指してちゃんと練習して、しっかりそこを狙っていけるように頑張ろうね。りねちゃんすごい偉いです。なんかもう口だけで取るって言わないから上等だね。とってもいいと思います。はい、それが5月4日のゴールデンウィークに子どもの国でダンスコンテストがあるので、ぜひちょっとラジオ聞いて気になる方は見に来てもらいたいと思います。その日はお昼の12時から夕方の5時までの間、子どもの国でダンスコンテストがやっていますので、動物園に遊びに来たついでにステージの方にも寄って、ぜひ子どもたちのダンスパフォーマンスチェックしてもらいたいと思います。はい、まあそこでダンスのコンテストと、あと特別企画で 5on5 バトルって言って、5人組のダンスバトルもやろうと思ってるんだけど、ちょうどフォルムが5人組で、でしかも5人ともバトルクラスに通ってるということで、フォルムでちょっと 5on5 も出るよということなんですけど、バトルの方はどうですか？バトルは前はひなのねねがいなかったけど、モアがリーダーとして、これはこんなってから教えて、3位だったけど嬉しかった。ああ、そうだね。そう、スクール内の対決っていう感じで、いつも順位決めたりしてやってるんだけど、そうだね。バトルの時はじゃあモアがリーダーとしてやってくれてるんだ。じゃあもっとたくさん作戦を立てて、ガンガン飛ばしていかないといけないね。この前のフォルムは、そうだな、いつもの良さがちょっとなくて、緊張してるというか、なんか相手に対してあんまり全力でぶつかってない感じがしたから、もっともう全部自分の全部の力を出して相手を倒せるように頑張っていこうね。もうすごく楽しみ。とってもみんなバトルも上手になってるのでね、チームだとなんか仲間もいて余計力も出てくるから、もっと力を出して頑張ってもらいたいと思います。まあ、そんな感じだね。じゃあ今はみんなダンスのチームコンテストに向けて、チームのダンス頑張っているところです。
コメントメッセージではねねちゃん頑張って優勝してねって来てるよ。よかったね。はい、じゃあ頑張ってくれると思います。ねねちゃんは今日はこんな感じ。今日のファッションのポイントはどこですか？わかんない。わかんない今日は普通で来たって感じ。あ、でも可愛い格好してるね。ピンクのチュッチュ着てますけど可愛いです。はい、ねねちゃん小学2年生ということでとってもダンス頑張ってるメンバーです。はい、じゃあここで一旦曲の紹介に入っていきたいと思いますので聴いてください。最近は結構またヒップホップ系の曲にまた興味が戻ってきてるので、ちょっとヒップホップ系の曲かけていきたいと思います。どうぞ。そうだな。次何聞いていこうかな。何聞こうかな。明日何時集合か分かる？朝。分かんない。9時30分。一回といて。こんにちは。こんにちは。してこんにちは。ラジオ番組です。ラジオ番組です。今は CM 中で、CM が終わったらまた喋り始めます。かわいい小学2年生のねねちゃんと一緒にやってます。かわいい。
真。はい、じゃあまた始まるよ。はい、というわけでお届けしているのはあけみのワッツアップレディオです。引き続きキッズダンサーのメンバーねねちゃんと一緒に放送をお届けしていきたいと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。おー、ごめんごめん、マイク入れてなかった。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、サイマルで放送しないのって来てますけど、サイマルって何ですかね。わかんない。これはラジオ放送で、映像の配信もやっていて、ツイッターをやってる方はツイキャスから見れるのと、あとユーストリームでの映像配信と、あとはラジオ放送、沖縄市の FM コザっていうところから放送してるので、FM コザのチャンネルで聞ける番組です。はい、ダンスの番組なので、いつも毎週、ダンススクールからキッズメンバーを連れてきて一緒に放送しているという感じになります。そうだな、ダンスコンテストの話もしたし、先週のイベントの話もしたし、あとはねねちゃんにいろいろ質問していけたらいいなって思うんだけど、ねねちゃんはお家でなんか動物とか飼ってる？飼ってない。あ、飼ってないの？なんか飼ってみたいペットとかいる？犬とか猫。犬とか猫？そっか、ケビ先生は猫飼ってるんだけど、名前しんちゃんっていうわけで、しんちゃんちょっと他の猫と変わってるところがあって、お風呂嫌がらないわけさ。普通猫をお風呂を入れようとしたら、すっごい大暴れしたり爪立てたり、なんか暴れて入れられないんだけど、お湯出してたら自分でお湯の方に近寄ってくるわけさ。だからすごい入れやすくて、この前もお風呂洗ってあげたんだけど、なんか全然暴れず、こうやってふえーって感じで力抜けて、すごい洗いやすかったです。で、すごく返事もたくさんするわけさ。しんちゃんって言うんだら、うにゃーっつって。すごい可愛いです。じゃあ何か飼ってもらえたらいいね。メイとかは、亀飼ってるって言ってたかな。何だったかな。ねねちゃんは動物何に似てるって言われたんだった？リス。あ、リスか。リスとかも飼ってみたいね。可愛いと思うな。いいと思います。じゃあ、ねねちゃんはなんかダンス以外の趣味とかありますか？モデル。あ、モデル？何？モデルって。何するの？なんか、雑誌とか出たりとか。雑誌を見たりとか？雑誌に出たり？出たりしてるの？あ、出たりはしてないけど。雑誌を見てポーズ真似したりとかっていうこと？モデルになりたいなって感じ？あ、そっか。じゃあモデルが今ちょっとできたらなりたいなって思う、ささやかな夢みたいな感じ？そっか、なれると思うよ。すごい可愛いし、おしゃれだし、洋服も好きでしょ？すごい、だからおしゃれだからいいね。そうやってじゃあ思ってるのとってもいいと思います。じゃあ普段から洋服選んだりとかは自分でやってるの？学校の洋服とかは自分で決めてから。自分で決めてから？そうなんだ。すごくねねちゃんおしゃれで、で人のおしゃれにもすごく気づいてくれるんだよね。いつもなんか髪型変えたりとか、身につけてるアクセサリー変えたりしたらすぐ気づいてくれるから、すごい嬉しいんですけど。そっか、じゃあ趣味はモデルをすることが趣味なんだ。ちょっと洋服着替えてみたり、ちょっとポーズしたりとかするのが好きなんだね。はい、らしいです。初めて知った。
冬なんか趣味とかなんか夢があったらどんどん教えてね。はい、らしいです。かわいいですね。あのメイからメッセージ来てるけど、メイカはカメ飼ってますよ、2匹飼ってるよって。最後までラジオ聞いてるので、ねねちゃん、あきみ先生頑張ってねって来てます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、メイはカメ2匹飼ってるんだって。名前なんていうのかな。名前つけてるのかな。カーメイだったらウケるね。一回前、あのずっと猫飼ってるからさ、猫に猫さんってつけたことあるよ、名前。適当だね。はい、まあそんな感じでやってますけど、そうだな、久しぶりに結構時間があるので、ゆっくりダンススクールの宣伝もやっていこうかな。最近はちょっとメンバーたちとたくさん喋る機会が多かったので、ちょっとあんまりやってなかったから、スクールの案内もやっていきたいと思います。私がやっているダンススクールは What's up あけみダンススクールって言って、沖縄市のパークアベニューにあります。パークアベニューに信号機が1個だけあるんですけど、その信号機を通り過ぎて右に曲がったところです。チャーリータコスの裏側に、大きな共同駐車場があって、その共同駐車場の事務所2階がキッズ専門のヒップホップダンススクール What's up あけみダンススクールです。毎週土曜日には無料で体験できる体験クラスを開いています。3時からがキッズを中心とした小学生のメンバーたちで、あと4時半からが中学生高校生のお姉さんたちのクラスやっています。最近からその今メッセージくれたメイのいとこのリーコーもやっとダンスを始めてって感じで、あの頑張っています。なんか結構ずっとメイのダンス見てたからかもしれないけど、すごいすんなりあのダンス頑張ってくれてるので、すごく教えやすいです。このダンススクールは3時からがキッズクラスで、小学生に入ってない子、あのまだ3歳、4歳、5歳の子でもあのレッスンを受けることができます。で、体験は1回無料なんですけど、そのちびっ子さんたちはその慣れてくるまではその最後まで受けられない子もいたり、その途中でお母さんのところに行っちゃったりとか、最後までできない子もいるので、ちびっ子たちは何回でも無料で受けることができます。で、納得してもらった時にあの入るっていう感じになってるので、何回でも体験しに来てください。そして4時半からは中学生高校生のメンバーたちのクラスです。 What's up あけみダンススクールはブログもやっているので、カタカナでWhat's up あけみダンススクールで検索してもらえると、あのブログの方も出てきますので、ちょっと気になる方はあのチェックをしてください。ほとんどが写真ばっかりなんですけど、 What's up が主催のダンスイベントの時の写真とか、あとはみんなの様子、あのいっぱい写真が載っていますので、ぜひ気になる方はどんな感じなのかなってちょっとチェックしてみてください。はい、そうですね、一番最初土曜日のクラスが入り口になってて、そのクラスで上手になった子たちが平日のクラスに案内されて、でどんどんレベルアップしてチームに入ってっていう感じで頑張っていますね。一人一人みんなのなんか違った部分を伸ばすところが楽しいので、みんな個性的な子が多いんですけど、とっても楽しくやってるよって感じですね。あとは最近はそうだな、ヒーハーのメンバーたちがやっぱりちょっと最近また火がついてきたみたいで、最近合宿をやったわけ。合宿って何かわかる？わかんない？合宿って言ったら、たまにあのダンススクールのメンバーたちでスクールにお泊まりする時とかあるじゃん。その時ってなんか遊ぶために泊まったりするけど、合宿するときは遊ぶためじゃなくてダンスするためにお泊りしたわけで、この前ヒーハーだけで集まって、なんかそのダンスを強烈に練習するために集まったわけさ。で、夜もちゃんと練習して、で寝る前にもミーティングして、でそのミーティングの時のお話がすごくいいお話してて、なんかみんな寝る前にもう2V しながらあのいろいろ話してたんだけど、
なんかそのヒーハーにはライバルのチームもいるわけ。他のチーム、プリキーリキとかドゥエルとか他にも気にしてるチームがたくさんいるんだけど、なんかそのチームのについてみんなで話し合ってたわけさ。なんか気合はあるけど足りないところがあるよねみたいな話してて、ヒーハーはその足りない部分はあると思うって言ってて、その足りない部分は何って聞いたら感謝の気持ちって言ってたわけ。だからそのお母さんたちがいつもサポート助けてくれてるさ、送り迎えしてくれたりレッスンに連れてきてくれたりご飯作ってくれたりみんなのサポートをしてくれてるから、そのお母さんたちへのありがとうの感謝の気持ちをステージで全力で返せば結果もついてくるっていう考えにたどり着いて、やっぱりヒーハーはその勝ちたい気持ちもあるけど、その踊る寸前にはその勝ちたい気持ちをどこかに置いといて、まずは感謝の気持ちで踊ろうねっていう風にみんなで話してたのがすごいお利口だなって思いました。でその次の日も朝起きてご飯食べてからお迎えが来るまでの時間ずっと練習してて、とってもいい練習になったんじゃないかなって思いました。ねえ、そんな感じでちょっと特訓に入ってるメンバーたちもいるんだけどね、どうだろう、こっから先の練習内容で分かれてくるかな。頑張ってねメイね、今ラジオ聞いてると思うけど頑張っていきましょう。この後も追加で練習を入れたチームのメンバーたちがお昼の1時30分からダンススクールに集まって練習を始まるんですけど、今日もいっぱい練習頑張って、その明日のダンスショーで披露できるようにしていきたいと思います。じゃあ明日のダンスショーのイベント案内もしていこうかな。ねねちゃん、イベント案内とかできたりする？何時からとかわかる？わかる？ちょっと自信ない？じゃあ先生がやります。じゃあイベント情報やりますけど、明日ちょっと早い時間です。お昼の12時からミュージックタウンの1階広場の方で、ワッツアップアケミダンススクールのミニライブがあります。午後からはシベリアンスカンクのバンドのメンバーたちが、バンドライブをやる予定なんですけど、私たちはその前の時間の12時からだいたい1時間ぐらいのダンスショーをやります。でダンス内容は今頑張っているチームのメンバーたちを中心に、頑張った練習の成果を披露していきたいと思いますので、ぜひ見に来てほしいと思います。それぞれのチームのメンバーたちだいぶスイッチ入ってきて今練習頑張っているところなので、毎週毎週ちょっとずつ伸びてるから、その変化も見せられたらなって思います。フォルムもやった新しいダンス披露するしね。じゃあ明日のイベントの意気込みというか、まあこういう風に頑張りたいですっていうのがあったらお願いします。みんなに見てもらう人に多い人はダンス見に来てるから、とってもいっぱい進んだから、その気持ちをいっぱい出せばこの人たちもすごいな、見てきてよかったなって思うようにしたいです。うん、超すごいこと言ったね。偉いんですけど。そうだね、お客さんはみんなダンス見に来てるから、そのいっぱい進んだ分の気持ちを込めて全部見せられたらいいなって感じだね。とってもいい気持ちだねねねちゃん、とってもすごくいい気持ちだと思います。でその気持ちを持って、じゃあ明日はその見に来てくれた人たちにたっぷりダンス見せられるように頑張ろうね。特にねねちゃんの踊ってる時の表情は本当に最高なんで、ぜひ踊ってる時の表情にも注目してほしいです。はい、今度はメイのママからメッセージ来ました。ヒーハー全力で頑張ります。メイカ、明日のダンスイベント楽しみです。母って書いてある。母、これはお母さんからなのかな。
お母さんたちにも頑張って見せたいということなのかな。はい、メッセージありがとうございます。明日お昼の12時からミュージックタウンで踊りますので、ぜひ沖縄市の近くに住んでいる方は見に来てもらいたいと思います。はい、じゃあそうだな、今日はねねちゃんと2人でずっとラジオ放送してみたけど、今日の感想というか、今日ラジオ出てみてどうでした、ねねちゃん。フォルムのみんなはいないけど、先生とやったから勇気があってとっても面白くできたので、とっても良かったです。はい、そうだね。あ、間違えた。マイク下げてしまってさ。はい、そうだね、あの今日はフォルムのメンバーたちはシーミーとかで来れない子もいて、あのねねちゃん一人だけだったけど、すごくあの勇気を出して喋ってくれてとっても上手でしたね。一人だったらちょっと心細い時もあるかもしれないけどね、一緒だったからちゃんと頑張れましたね。はい、いつもラジオ手伝ってくれてありがとうね。はい、はい、こうやってなんかみんながお手伝いしてくれているからとっても楽ちんです。はい、じゃあ明日もダンスショー頑張って、レッスンも頑張ってという感じで、普段の練習の成果を出していけるようにしたいと思いますので、ぜひあのお時間のある方はミュージックタウンの1階広場12時から明日見に来てください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあ今週はこの辺で締めていきたいと思います。また来週も元気よくラジオ放送していきたいと思いますので、ぜひ聞いてください。それではWhat's Up Radio、今日はこの辺で終わりです。また来週も聞いてください。バイバーイ。バイバーイ。いいです。バイバーイ。